この INTP さん、うん、とてもなんかクールでね、はい、シュッとしてるような、うんうん、分かってますみたいな感じがすると思うので、うん、よくこのチャンネルにも、うん、INTP だと思われる人に告白したいみたいなのが寄せられるんですよ、うんうんうん、で僕はそれに対して、はい、こうすればって言ったら、うんうん、違う違うって違うって、はい、告白なら告白って最初に言ってくれって言われるんですよ、うんうんうん、でも多分このタイプって、まあ、先に告白しても、うん、なかなか落ちませんよねっていう説明でしたよねっていう、そう警戒するみたいな、はい、うん、だってやっぱりこのちょっとずつ警戒するいつの間にか横にいるっていうやり方がいいんでしょうね、うん、だってやっぱりその何が好きかは教えてくれませんって、うん、まあだからうまいことやれって話ですよねきっと。いやそれ 全部そうですからその、はい、なんか糸口が欲しいんですよ最初に、うん、僕の興味があるのはこの分野ですって、はい、言ってくれると、うん、なんか予習復習ができるじゃないですか、うん、予習してくるそれについて、うんうん、で僕も好きだよって言いたいんですよ、うん、予習して、はいはい、でもなんか、まあ、好きになり方が違うのかな、好きになり方、好きになるとそっちに合わせようって、はい、してそっちの好きなことに、うん、を自分の中に入れて、はい、僕も好きになるよって やりたい方なんですよ、その立場じゃないですか、好きになった側かなられた側かの。でも INTP さんって多分好きになっても言ってこないですよね、はい、言ってこないです、あ言ってこないタイプだと思います、ですよね、はい、この辺のなんか溝が埋められるといいなとは思うんですけど、まあその好きになった場合は、はい、行動しなきゃ手に入りませんよじゃないですか、うん、だからもう行動しましょうだとは思うんですけどね、その二等兵が言ってるのは INTP を口説く話じゃないですか、口説く話です、口説く話は相手の気持ちがない可能性あるって話ですよね、でもなんか振り向かせる自信はなんかあったりするんですよね、でそれはこう少しずつ距離を進めていきましょうって話ですよね、好きとはみたいな感じでぐるぐる考えてそうなイメージがなぜかあると、うん、あそんな感じありますよね INTP さん、うんうん、これは好きなのかみたいなことを考えてそうななるほど、はい、ちなみに警戒してる状態で好きなものはってされると、なぜ何に利用するつもりなんだってなるそうだと、うんうんうん、この山どうやって登りましょうね、だからまあ何気なくだと思うんですよ、僕サマータイム連打が好きなんだけどタイプリープもの好き、わかんないですけどそれが響くかどうか僕三国志が好きなんだけど中国の歴史好き、好きって聞くとなんかこういう風に警戒するって話じゃないですか、身につけてる何が好きって聞いてもダメだし、身につけてるものとかから観察するんじゃないですか、あシール貼ってあるシールとか、そうそう下敷きに貼ってある、うん、バイテルズ好きなんだとか、うんうん、あ分かんないですけどバイテルズが何かそのタイプじゃないのでって、ね、あはいはい、こいつら難しいですね、うん、まあ、内向なので、はい、自分の考えをあんまり言わないわけじゃないですか、うん、だからまずそういう会話ができる状態に持っていくってことじゃないですか、日常会話が向こうからなんかサマータイム連打見たんだけどって言ってもらえるレベルに仲良くなるみたいなその糸口の話を僕はしてるのに、糸口じゃなくてだから日常会話じゃないですかっていう、聞くと警戒するみたいな話ですよね、はいはい、ちょっとずつちょっとずつ、うん、埋めていくしかないですね、うん、いい天気だねから入るんですよ多分そのレベルからって話じゃないですか、この人話しかけても大丈夫だって雰囲気をちょっと出しつつ、 INTP さんへの告白の仕方をもう一回動画作りましょうか、はい、はい、どういう反応になるか分かんないですけどね、はい、警戒が解けるのを待つのが早そうと、うん、そっかそれしかないのかな、〇〇さん〇〇くんこれ好きだからやろう、うん、僕も好きだから今度コラボカフェ行こうって、うん、ぐいぐい引っ張るのはどうでしょう INTP さん、どうでしょう、でじりじり時間をかけて空気のようになるまで心地よい空間を作るとかかな、口説く場合ですね INTP さんを、うん、なんか男はせっかちなんですよね多分、うん、男はって言い方が良くないのかな、僕がなのかな、タイプじゃないですかそこ、 MBTI の話、答えが聞きたくなるじゃないですかそれ、多分タイプの話ですよねきっと、何々タイプはせっかちとかじゃないですかあーなるほど、はい、手っ取り早くさ、手っ取り早くっていうか何て言うんだろう、うん、もう好きなんだもん、うん、好きになっちゃったんだもんじゃないですか、うん、
それをどう現実にしていくかって話ですよね。でちょっとでも向いてくれる可能性があるなら行きたいんだけど、うんうん、無理なら無理って言ってねなんですけど、諦められないなら追いかけるなと思って、うんうん、難しいとこですねやっぱり、うんうん、一緒にお絵かきしながら話しかけまくったら、あ、話してくれるようになったと、うんうん、まあ、やっぱりこの寄り添う感じですね、うん、1回は INTP さんに遊びに行こうよってギュギュってやると、うん、1回目は付き合ってくれるかもしれないと、うん、でも2回目以降はどうなんでしょうねって、まあ、そうでしょうね、うん、そうなのかな、わかんないです。わかんないです、はい。福山級だったらそうかもしれないですね。まあ相手にもよりますよねってところありますよね。あの学園一、はい、かっこいいって言われてる、うんうん、頭のいい子、感じも悪くない、うん、チャラついてもいない子から、うん、一緒にどうって言われたら、うん、嫌な気はしないんだろうなって思ったんですけど、うん、好きじゃなくても。そのまあわかんないですけどね。わかんないですけどね。うん、複雑じゃないですか、人の気持ち好きかどうかみたいなのって。男だったらどうです、隊長。どういうことですか。好きじゃなかったけど、うん、学年一のみんながあの子のこと可愛い可愛いって言ってる子から、うん、学年一とか関係ないじゃないですかって言えます。言えますよ。あれ何がですか。では僕はちょっとこっちに好きな子がいるんですよ、うんうん、で学年一の子は、うん、もう無理って思ってた感もあって、うん、もうポイってしてるんですね、うん、でもこっちの学年1なんか、うん、みんながね、うん、彼女のことを好きだって言うんですよ、うん、彼のことを好きだって言うんですよ、みんなです、うん、の、うん、人から好きって言われたら、うん、僕も好きかもって思いません。それ別に学年1関係ないんじゃないですか。あ、なるほど、はい、今それは、うん、否定したんじゃなくて、うん、学年1じゃなくても学年1とかが関係ある話かなって。2だろうが3だろうが4だろうが5だろうが好きになるよ、なる可能性はありますよねっていう、誘われたらまんざらでもないよっていうことですね。そこでこう人間関係の話じゃないですか、そこまで来たら。でも、うん、5番目だったら僕は好きな子がいるんですよ。そしたら好きな子行けばいい話じゃないですか。何の話ですかこれ。ごめんなさい、今なんか、はい、タラレバの話がうまくできるかなと思った。はい、学年一の女子が気になるのが開口らしい気がすると、うん、これなんか僕なんかいい感じの例えかなとは思ったんですけどね。いや、ここにはちょっと通用しなかったので、ね、何の例えかがよく分かんなかった。要はじゃあ、うん、INTP の人がね、はい、言われるの嫌だって言うじゃないですか、うんうん、急に近づかれるのも嫌だ、うんうん、で君言ってるけど、うん、学年一の子が、うん、来たら、うん、行くんだよねっていう話がしたかったんですよ。だからそれ学年1じゃなくて自分の気に入ってる子がだったらじゃないですか。いや、で隊長がそう言って言い出すと、うん、話がバッて広がるからちょっととっちらかるんですけど、はい、僕はこの INTP の人に、うん、いや福山くんが告白されたら君は行くんだろうって。それは福山くんは元から好きだからですよね。じゃあ君は本当は、うん、違う子のことが好きなんですよ。学年でも福山も好きなんですよ。クラスにいる、うん、どの辺だろうな、草薙くんが好きなんですよ、クラスにいる。はい、でも別のクラスの福山くんが告白してきたら、うん、INTP くんは行くんだろうって、行かないかいっていう話を聞きたかったんです、うん、そしたら隊長はいや福山くんじゃなくても、うん、木村くんでも、うん、稲垣くんでも中井くんでも、うんうん、行くよっていう話をし始めたので、うんうん、そう言って言われるとそれもともと好きっていう話ですよ。みんな好きって話をしてる。みんな好きっていうかある程度好意を持ってる人。あ、じゃあ感覚は同じってこと。 INTP さんも二等兵 ENFP もしくは ESFP もまあそもそも好意を持ってる人が来たら嬉しいですよねって話ですよね。全然好意持ってないけど学年1位みたいな、ただ周りの人が評価は高いだけ、自分の評価は全く低いみたいな人だったら多分そんなの必要ないわけじゃないですか。でも僕、うん、みんなが好きって言ってる子だったら、うん、いいかもになりますけどね多分。まあそれはいいかもじゃないですか、もともとで多分好きになります。だからいいかも、学年1だもん、いいっていう評価してるわけ。学年1なんだからいいみたいなのは僕、うん、ドンってやりそうです。それはもう好意があるわけじゃないですか。
そこから発生する行為ですね、はい、元からはないですよ、はい、でも僕は今、うん、すごい不自然なこと言ってるじゃないですか。不純ですよこれは、はい、理想的ではない、うん、不純なこと言ってるんですけど、うん、それと INTP さんは一緒なのかなっていう恋愛の話を今しようとしてました。まあ好意があるかどうかって話じゃないですかっていう話です。で体調とこういう話をするとこういう風になりますよねとは思ってます。はい、はい、僕が何て言うの、うん、僕はあるかないかを聞いてるのに、うん、なんかね要件を広げ出すんですよ。要件を絞ってるんですよ。好意があるかないにシンプルにしたんですよ。好意のある人、好意のない人。このなんかね論争を見てね、うん、僕は広げたんじゃなくて仲介してほしいです。狭めたんですよごめんなさい、はい、誰か僕には分からないし僕の言いたいことも伝わってない気がしていて、うん、すいませんでした、1位がすっごいブサイクでもですか。違う、クネ1位はブサイクではないですよ。そんなことないですよ。自分の好みでは全くないっていう場合はあるわけじゃないですか。学年1位ってありました？そんなの。そもそもみんなが好きみたいなのは、みんなが好きみたいなの子はいっぱいいるわけじゃない。あの子絶対可愛いよねとか、あの子絶対かっこいいよねはあるわけじゃないですか。でも1位なんかないじゃないですか。あの子とあの子比べたらあっちの方がいいとかってのは結構ばらばらけませんでした。ああ、まあ確かにね、うん、俺何々派みたいな。ああ、まあ結構ばらけるじゃないですか。あの、うん、鈴木亜美かあゆかもありましたからね、うんうん、アミーゴか浜崎亜美かってちょっと古いですけど、はい、でそういう感じでその美的感覚みたいなのは結構ずれるわけじゃないですかみんな。で取り下げます、はい、もう申し訳ございませんでした何の話か分かんないです僕、ね、学年一の話はトロフィーに行くかどうかの話に聞こえ、あそうその話です、うん、トロフィー、うん、いやピカピカのトロフィー、うん、よくエニアグラムのタイプさんが、うん、要は彼女にするのは、はい、トロフィーを持った人、トロフィーあんと、はい、っていうのが、うん、これは伝わる。それはまあわかりますっていう話がしたかったです。うん、うん、でもトロフィーだからいいっていう、ブッサイクでも OK、 性格悪くても OK みたいな。違う違う、トロフィーってトロフィーはブサイクなわけないじゃないですか。性格悪いは可愛い場合はあるかもしれない、はい、性格悪くても OK、 トロフィーだから どれぐらいかによるっていう話ですよね。トロフィーの話って本当はいい子かもしれない。いや本当は悪い子なんですよ。それは分かんないですじゃあだからトロフィーを、トロフィーだから選ぶって話じゃないですか。この子の本質はどう、クソでもトロフィーだったら OK って話ですよね。トロフィーで選ぶっていうのは、うんうん、だから性格悪いって場合でも OK、 トロフィーなら男なら行きそうじゃないですか。どういうことですか。そこに性格クソでも、うん、行かないですよ。行かないですよ。でしょ、行かない、行かないです。行かない自信がある。はい、僕がトロフィーですよ無視してごめんなさい、ね、はい僕はだからあれですよ、可愛い子ならいいんでしょって言うんだったら分かるんですよ。ああ、はいはい、可愛い子ならいいわけですよね。特に男はその傾向は強い気がして、1位じゃなくても、うん、みんな1位ですよみんな1位ですよね。そういうこと言うと、はい、はい、みんなが世界に一つだけの花です、はいはい、好きな人以外からの告白だと混乱とか困惑になりそうだと、うん、ヤンバルさん、うん、だから学年1だから好きでしょって言うんだったら好きっていう全体があるんで分かるんですよ。 で結局それって好きか好きじゃないかの話ですよねっていう。混乱とか困惑になるんですね。好きじゃない人だとって話ですよね。めちゃめちゃピカピカのトロフィーだってそれみんな好きですよね。みんな好きです、みんな好きですよ。だから好きなんですよ。でもヤンバルさんは好きじゃないんですよ。好きじゃなかったら多分困惑するんですよ。ピカピカなトロフィーであろうとこの人好きじゃなければ困惑するんですよ。あ、好きかもにはならないんだ。好きかもになるんだったら好きなんですよっていう話を僕してる。それがもう全く分からないんですよ。分かります？これ、好きか嫌いかの話じゃないですか。あ、好きか好きじゃないかの話。今分かった、うん、なるほどね、うん、で1位だからみんなが好きなレベルだから好きでしょって言うんだったらまだ分かるって話ですよ。やっぱりねちょっと 5% くらいしか分かってないすいません、ちょっと
自転車を漕ぎながら考えます、はい、好きな、あ、千野さん、こんなに真剣に恋愛の話をまずしたことがないごめんなさい、僕48歳だった、はい、もう恋愛のする必要ないのに、うん、すいませんでした。別に好きじゃなくてもみんながいい人と太鼓判を押している人からの告白されたら、うん、付き合ってみるかどうかの話ですか。で、僕はなりますよねって言ってるつもりです、うん、僕はなりますって言ってます。他の人は分かんないです、うん、みんなが好きになるほどの魅力的な異性から声かけられたら落ちるだろうって僕はそういう判断をしてるんですけどね、どうなんでしょうね、うん、隊長は前提条件の確認をしたいんですかねと、うん、赤信号を渡るか渡らないかだけを聞いても、うん、時間や場所、周りに人がいるか、うん、条件によるだろう、うん、その条件って話ですよ。それが僕はなんかね、察せよって思うんですよ。察せよ、なんかわかるじゃないですか、その辺のニュアンスはさって、うん、ニュアンスニュアンスってだからそれが好きか嫌い、好きか好きじゃないかって。もういいです、ごめんなさい、わかんないですもん、もう。あ、だからその条件にしたんですよ。好きか好きか、それって1位かどうかじゃなくて好きか好きじゃないかですよねっていう。ちっちゃい真ん中の時もあるじゃないですか、何でもない時。うん、何でもない時は1位の人じゃないですよねって話ですか。そう、こっちの人が好きなんだけど、うん、こっ、まあいっか僕がトロフィーはかっこいいな僕もあれは容易は金持ちのお嬢様から言い寄られても的な感じがすると。僕なんか好きになりそうですけどね、金持ちのお嬢さんはい、はい、違う意味で、違う意味でですか、それは。それは違う意味でですか要は、まあ、ドラクエ5でいうところの、はい、ビアンカ・フロラ論争ですよね。その金持ちと、はい、ルックスは別問題じゃないですか。要は金持ちで美人ですよ。美人はついてないですよ。ヤンバルさん、書き方が悪いついてないので、はい、金持ちなら OK なのかって話を僕は今引っかかったんですよ。僕はもう金持ちのお嬢様の時点で、うん、もう綺麗美人なんです。そんな話じゃないですよ。あ、だからこうもうちょっと下水話になったのかなって今僕は思ったんです、うん、これが人の見方ですね、はい、これ美人って書いてないですもん。僕はもう捉えましたもん、美人はい、沢口靖子ってなりましたもん。ならないです、はい。学年1位の話はみんなから人気のある人が言い寄られ、人気のある人から言い寄られれば、もともとは興味がなくても言い寄ってきた学年1位に興味を持つでしょという話のつもりで言ってます、うん、すごい美人だったらって話ですよねこのクラス1位の段階で美人ですっていうのはあるんですけどね、はい、うん、察せよって。うん、でも金持ちは美人関係ないです。あ、それは書き方私は少年ジャンプの読者投票1位、大抵好きじゃなかったんで、うん、ああそうなんだ、みんなが好きな漫画だからお前も好きだろっていう同調圧力はマジやめてって思う。そして私は B 戦です。あ、そういう好みもあるそうですけどね、まあ、僕も結婚できましたからね。だからみんなが好きな人は選ばないみたいな人もいるわけじゃないですか。いる、かっこ悪いみたいな。あ、僕それは分かんないみんながあの子好きって言ってるところに行くのはかっこ悪いみたいな。あ、それは、あ、それも分かる、はい、